真夜中、大切なペットが病気や怪我をしてしまったら、困っている飼い主たちの強い味方、苦しむペットの命を救うため獣医師たちが奮闘します。シリーズ真夜中の定点観測。今回の舞台は京都市南区にある京都夜間動物救急センター。診察は午後9時半から午前2時まで、年中無休でペットの救急処置に対応しています。一体どんな子たちがやってくるのか、夜を待ちます。はい、午後9時を過ぎると飼い主からの SOS の電話が鳴り響きます。開院直後、飼い主に抱えられてやってきたのは猫ちゃん。帰ってきたら玄関のところでぐったりしてはって、その後ちょっと私用事があって出かけたんですよ。でさっき帰ってきたんですけど、同じ姿勢でいてるんで、これはちょっと違うわと思って。野良猫だったところを飼い主さんに拾われたしらすくん。6歳から7歳ぐらいだそうです。ちょっとお腹触らしてね、しらすちゃんね。お腹ちょっと痛い感じするね。お母さんおしっこがねパンパンに溜まってます。あ、そうですか。診断は尿道閉塞。猫に多い病気で、特にオスは尿道が細く湾曲しているためかかりやすいと言われています。カテーテルを入れると溜まった尿には血が混ざっていました。尿道閉塞の中では、典型的な重症例だと思います。このままでは急性腎不全や尿毒症になり、命にも関わります。点滴して、今日だけじゃなくて今後の経過を注意深く見ていかないといけないですね。長期の治療が必要との診断ですが、ここでは入院をすることができません。危険な状態から救い、かかりつけ医に引き継ぐのが夜間救急の仕事です。気をつけて、はい、大丈夫、どうぞ。いや、それやばかったんちゃいますかね。命に関わる数字になってるって先生おっしゃってたから、夜診療してくれはる病院があるとすごい助かりますけどね。エコー検査を受けているのはトイプードルのモカくん。朝から具合が悪いんだそうです。顔がめちゃくちゃしんどそうですね。意識が。お母ちゃん。一回違う病院に行ったんですけど、戻ってきてまだ意識が朦朧として立てなかったので連れてきました。強いね。強い強い。血液検査の結果、モカ君の診断は低血糖。最低でも70以上なければいけない数値が32しかありませんでした。血糖値を上げるためにブドウ糖を注射します。ちょっとキョロキョロしだせる。そうですね、顔上がってます。顔上がったな。まあまあな。低血糖の理由ってそうなんです。そこなんですよ。ポイントは。この子下痢もきつかったので、まあでもおかしいですよね。多少下痢が出て血糖値がここまで低くなるのは。30分後、しっかりと立ち上がるまで回復しました。しかし低血糖の原因は分からず、かかりつけ医に引き継ぎます。小さなタオルに包まれてやってきたのは
なんとトカゲ。全く動く気配がありません。1歳の太あごヒゲトカゲみかんちゃん。5日間ご飯を食べていないそうです。見た感じ痩せてますね、かなり。なので何かやっぱり基礎疾患持ってるのかなっていう。みかんちゃんのレントゲンを取ることに。手はそのまま取れるんですけど。こう取る。ありがとうございます。ごめんなみかんちゃん。レントゲン写真を見ると、やっぱりここのところにつぶつぶが入ってて、やっぱりそのご飯床材食べたんやなっていうところはあるんですけど、温度を上げていく。だからそれが胃腸を動かしていったり、これは変温動物やからそれで胃腸を動かしていく。飼育ケースに敷く砂を食べてしまったみかんちゃん。ケースの温度設定が低かったために内臓が活発に動かず、砂を出すことができなかったのが原因でした。点滴を打って体を温めると、ごめんね、ちょっとだけごめんね。お、ちょっと動いてる。でもみかんちゃん動き始めました。はい、じゃあちょっとお家帰ったらちょっと保温の方だけまずはさっきしてあげてください。はい。ありがとうございました。6年前に開院した京都夜間動物救急センターは京都市獣医師会が運営。院長以外は昼間の診察を終えた獣医師が持ち回りで勤務しています。基本は犬、猫のみですが、トカゲやインコなどを診察することも。こういう動物は見ることはできるんですか？その日に出勤してくれている先生の可能な範囲ならということになるんですね。前もってお電話でその診療が可能かどうか確認していただくようにお願いしてます。病院に来る前には必ず電話で問い合わせをしてほしいといいます。5分前から餌付きですね。はい。ワンちゃんの種類と年齢と性別を教えていただけますか？次にやってきたのは大きなワンちゃん。散歩から帰ってきてから急に餌付き始めたんでおかしいなと思って。綺麗な毛並みのこの子はカイちゃん6歳。ワイマラナーというドイツ原産の狩猟犬です。血液検査のため血を取ろうとすると、ほかんといてな、ほかんといてな。あ、ごめん。大きすぎるため床の上で処置をすることに。ごめん。それかな。これやな。胃がよじれてますので、口から入れたチューブを利用してこの中に入っている胃の中に入っているガスとか、あと、消化物とかそういったのがこうベーって出してですね。診断結果は空気で膨張した胃がねじれてしまう胃粘点。大型犬に多く最悪死に至ることもあり、一刻も早い処置が必要です。よいしょ。そして右が上の方が、とりあえず乗っけますか。とりあえず乗っけよう。とりあえず乗っけて全身麻酔をしてカイちゃんの処置が始まります。黄色い布団を抱え足早に入ってくる男性。風太郎くん7歳。およそ1時間前、車にひかれてしまいました。下半身が全く動きません。どうですか、状態？ショックを起こしているのは間違いないんで、今腹水とか
腹腔内で出血がないかを確認しているところなんですけど、それのとこ痛い頑張れ頑張れ。何の鮮度もいかない。骨の状態を見るためにレントゲン室へ。結果が気になります。これですね、骨盤ずれちゃってるの分かりますよね。ここは関節、仙腸関節大丈夫なんですけど、こちらがもう上にずれてしまってて、ここが折れて、ここも折れてますね。お薬としては抗生物質とか、あと痛み止めであったり止血剤であったりっていうのも必要と思われる薬は始めてますので、急いで手術が必要なところはありませんでしたが、かかりつけ医に引き継ぐまでは絶対安静の診断。痛そうやな、痛そうやな、痛そうやな。大丈夫か。朝まで集中治療室で過ごします。はい、それでいいと思います。胃粘点になったワイマラナーのカイちゃんの処置が始まりました。全身麻酔をかけ、胃に直接管を入れます。入った。はい、出た。はい、出た。お湯を入れて溜まっていた胃液や食事を洗い流します。およそ1時間後、無事に処置は終了。すいません、お待たせしています。はい。で、今まだちょっと麻酔の影響で足のフラ残ってますので。カイちゃん、早速お父さんに甘え始めました。ほんまに偶然重なってね、うちにね、人がいる時になったのは良かったし、病院の相手でもなって良かったですね。もうなかったらね、死んでますよね、こいつ、本当に。真夜中の動物病院を覗いてみると、可愛いペットたちの数だけ物語がありました。次はあなたの街にカメラを置かせてもらえませんか？